マルオッちゃん40予算、民債が効いてくるまでドラクエやってます。よいしょっと。キクフク、ゼ、サン、メビウス。どうもどうも、メビウス。さあ、今日も。キクフク、ゼ、サン、オーヨキャバク、20。お茶 X10。 お茶中ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。今日もフォールアウト4長引いちゃって遅くなりました。急いで寝る準備して薬飲んだところです。いや、フォールアウト4はやばい。寄り道したい欲求とその寄り道が長引いてしまうっていう罠で。祭りシャーベットさん、はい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 、こんばんはです。どうもどうもどうも。はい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 、こんばんはです。フォールアウト4はやばい、ほんと。あれはやばいね、時間泥棒。おおよくぞ戻られた、マルオよ。ほどほどに冒険するんじゃぞ。ヒャルさん、どうもどうもありがとうございます。ああ、やばいね、フォールアウト4ね、ほんとね。やめ時が見つからなくなる。というわけで、前回ヤンガスがまさかの死亡で町に戻ってきたわけですけども、ハゲノブシさん、よよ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 、疲れさん、どもどもどもハゲノブシさん、どもどもどもヤンガスがまさかの、ヤルさん、これからジェシカ仲間いべか、お、ジェシカ仲間になる、仲間になる人、ね、ヤンガスがね、死んじゃったんですよね、塔の中で。だ、仕方ないから戻って、前回ね、また村に戻って、また生き直しですよ。さあ、頑張るぞ、今度こそ。ヤンガス頑張れ。あのカエルのやつ、あの普通の状態だと弱いのに攻撃すると立ち上がってめっちゃ強くなるやつ、あいつがいっぱい出てヤンガスが一気にやられたんですよね、集中攻撃食らって。あれは注意しなきゃいけないね。あれブーメランで全体攻撃だからもう全員起きちゃうんですよね。祭りシャーベットさん、久しぶりにミスド買って食べたら美味しい新商品がめっちゃ増えててびっくりしました。ミスド、おっちゃんもミスド全然行ってないな。いいですねミスドね、ドーナツ食べたい、甘いもの食べたい。甘いもの食べたい、おっちゃん。あれ、これ、どっからどう行ったんだっけ？シャルさん、カエルか、攻撃すると背中の顔で攻撃してくるやつ。そうそうそう、そんなやつ。そんなやつ。あれ？ここでいいんだっけ？祭りシャーベットさん、ドーナツたまーに食べたくなりますよね。ねえ、甘いやつ食べたい。うざらき？うそん。MP が足りない。あ、びっくりした。あ、そういえば、こいつ、なんか、レビーサタン、昔もなんか。シャルさん、序盤派短期撃破の方が安定だな。ねえ、嘘。さそうそうそう、途中の宝は取ってあるから、いろいろ探索はしてあるから、もうまっすぐ行く感じ？こっちだったっけ？あ、いいんだね。あ、でも、取り逃しがあるかもしれないから、一応、ね、注意しながら、レベル上げにもなるしね。一応、いろいろ見ながら、あ、こっち行ってないね。
いけないんじゃないの？ちょっと、なんなのよ。よしと。オッケーねー、オッケーねー。で、ここ上に登った感じですね。ここ上に登って、で、ここを出て、で、ここに入ったと。いう感じですね。で、ここで、くるっと回って、このギミックびっくりしたね、これね。何かなと思って、あれしたら、くるっと回って。ヘイリあのカエルが出るとこからが怖いからね。気をつけないと。ここ上に登っていって、くるっと回って、あ、これ壺壊したっけ？うん、ホイミスライムは全然 OK。もう注意するのはあのカエルだけ。おお、力の種。力の種だよ。袋。お、素早さの種も持ってた。おっちゃん使う。種は誰にも渡さねえよ。種は独り占め。さあ、ここ登っていきましょうね。で、ここで、ここかな？祭りシャーベットさん、脂肪の種ならたくさん持ってるからあげるよ。わら。脂肪の種。いきなり襲いかかってきた。うそん。こいつもそこそこ攻撃力高いからね。あと、毒が怖いね。よし。まだ大丈夫だね。あれ、ここはどうなってる感じ？どうなってる感じ？あれ？ここ違う感じ？こいつこいつこのカエルね。ん？ここじゃないのかな？どこだっけ？ん？でもここ以外ないよね。ここでいいんだね。あ、ここ、え、ここ？こう登って、え？ああ、来たよー。あ、驚き戸惑ってる。助かった助かった。カエルのとこ来たね。カエルのとこ来たよ。こっからこっからカエル出るよ。うわー来たよー。みんな起きちゃうからねこれでね。あーやめてー。
ちょいちょいちょい。よし、みんな寝かせろ。よし、オッケー。どうしよう。薬草使っとこうか。ヤンガス。よいしょ。ん？これは？あ、ここの宝取ったんだね。よし。ここで死んだんだ。ここで死んだんだよ、おっちゃん。さっきのとこで。こいつらにやられたんだ。やめてー。ヤンガス8も食らうからね。集中攻撃食らうと一気に持ってかれる。ボス戦の香りがするぞ。ボス戦の香りがするぞ。間違った。満タンにしていこう。これはボス戦の香りがするぞ。誰だよ、あんたは。とうとう現れたわね。ピーザス像の瞳を狙って絶対にまた現れると思ってたわ。兄さんを殺した盗賊め、兄さんと同じ目に遭わせてやる。なになに？なんだ？盗賊だけやってさすがにすましっくいわね。だけど今度は逃がすがないわよ。感動しない。カメハメハ撃つよ、カメハメハ。ま、待て。私だでしか。私の声がわからないのか。さ、サーベルト兄さん。その呪文をやめるんだでしか。私を殺したのはこの方たちではない。と、止めろったって。もう止まんないわよ。シャーベットさん、神ハゲーター。神ハゲーター。ダメダメ、神ハゲちゃん。サーベルト兄さん、本当にサーベルト兄さんなの？あ、本当だと思う。聞いてくれ、ゼシカ。そして、そこにいる旅の方よ。死の間際、リーザス像は我が魂のかけらを扱ってくださった。この声もその魂のかけらの力で放っている。だからもう時間がない。どの瞳を見つめてくれ。そこに真実が刻まれている。さあ、急ぐんだ。あの日、塔の扉が開いたことを不審に思った私は一人でこの塔の様子を見に来た。そして、何があったの？あ、これがリーザス兄さんね。お兄さん。お兄さんどうした？もう誰だ貴様は。明らかに強そうな人。悲しいなぁ。何だと質問に答えろ。貴様は誰だ。ここで何をしている。我が名はドルマゲスだ。ドルマゲスか、こいつが。ここで人生の儚さについて考えていた。ふざけるな。どうしたことだ。剣が抜けん。
悲しいな。君のその勇ましさに触れるほど私は悲しくなる。貴様何をした？体がクソ動かん。おお。己ドルマゲスと言ったな。この名前決して忘れんぞ。お、私の名を忘れずにいてくれるというのか。なんと喜ばしいことだろう。私こそ忘れはしない。君の名はたった今より我が魂に永遠に焼き付くことになる。さあもうこれ以上私を悲しませないでおくれ。貴様。君との出会い、語らい、そのすべてを我が人生の誇りと思う。君の死は無駄にしないよ。いやー、結構狂ってる系の人ね。狂ってる系の人ね、これ、この人。旅の方よ、リーザス像の記憶を見届けてくれたか。私にもなぜかわからぬ。だがリーザス像はそなたが来るのを待っていたようだ。願わくばこのリーザス像の記憶がそなたの旅の助けになれば私も報われる。弟子かよ、これで我が魂のかけらも役目を終えた。お別れだ。いや、どうすればいいの。お願い、行かないでよ兄さん。ジェシカ、最後にこれだけは伝えたかった。この先も母さんはお前に手を焼くことだろう。だがそれでいい。お前は自分の信じた道を進め。さらばだ。あ、さよならだ。ジェシカ、さよならだ。成仏してった。お兄さん、成仏してった。なんたることじゃ。あのサーベルトとやらを殺したやつめ、間違いなくドルマゲスじゃ。おさん、いつの間に。なぜかわからんが、サーベルトとやらも、また、わしらにドルマゲスを倒せと言っておるようじゃ。彼の思い、決して無駄にはできんな。これでまた一つドルマゲスを追う理由が増えたということじゃ。祭りシャーベットさん、あ、緑のお方。髪がない。わしは馬車で待っておるぞ。じゃ。よくここまで来れたね。あ。大丈夫かい？ジェシカは泣き崩れている。泣き崩れているんだって。この宝石取れないの？パクれないの？これは。これはパクれない感じ？あ、ねえ。名前もわからないけど誤解しちゃってごめん。今度ゆっくり謝るから。だからもうしばらく一人でここにいさせてごめん。少ししたら村に戻るから。祭りシャーベットさん、ジェシカ。ミスド1個あげるから泣きやんで。ミスド1個、ミスド1個あげるからね。ミスド1個で泣き止んでくれればいいけど。うん。あとはリレミトでいいのかな。よし、村に帰りましょう。ボス戦あると思ったけどなかったね。ドーン。ミスド、ミスド、あれ食べたい。あれ、なんだっけ、あれ
名前いつも忘れんだよな。あの、あれ。一番。マスリシャーベットさん、ポンデリング？うん。あの、なんか、すごい、ふわふわ系のやつでクリームがいっぱい入ってるやつ。で、片側にちょっと。シャーベットさん、エンゼルクリーム？なんかそんな感じの。で、片側ちょっとチョコついてるやつ。あれが食べたい。お、ヤンガスレベル上がったよ。おぉ、7ポイントスキル。ほんと。マツリシャーベットさん、フレンチクルーラー？フレンチクルーラー。あ、なんかそんな感じかも。このスキルも見ていきましょうね。シャルさん、エンゼルフレンチ。エンゼルフレンチ。なんかそんな感じの。どんな感じだよって話ですよね。何言ってもそんな感じのみたいなね。マツリシャーベットさん、それだー。うわ。よし、まずセーブしましょう。細かなセーブ。シャルさん、ネズミのミンチ。違う。ネズミのミンチは食べない。ハゲの武士さん、え？虫？マツリシャーベットさん。虫は食べない。虫は食べないよ。よしと。ラッキー。じゃあちょっと宿屋に泊まりましょうか。シャルさん、久々にラクリモサオブダーナやってたが楽しいや。ラクリモオブダーナ。あ、帰ってきたか。遅いから心配してたんだぞ。シャルさん、イース7。お、E7。へぇそっか、塔でそんなことが。まだちょっと心配だけど、デシカ姉ちゃんが帰ってくるって言ったなら、きっと大丈夫だな。マロ、とにかくありがとうな。いろいろあったけど、オイラはお前のことちょっとだけ尊敬したぞ。そうだな、お前たちが戻ってきたら、やだに止めてもらえるように、ちょうど今お願いしてきたところだ。キチトラさん、こんばんは。どうもどうも、キチトラさん、こんばんは。マルクと二人で小遣い、はたいたんだからな。しっかり感謝して泊まれよ。なんか子供に宿代出してもらうってちょっとなんか申し訳ないですね。なんかね。ゆっくり休みましょう、ありがたく。この人何してんのこれ。何してんの馬車修理してんの夜鍋して。夜鍋してなんか作ってるの。行きますよ。デシカ姉ちゃんが元気になったよ。あ、元気になった？お、入ってきてるみたいだね。お嬢様。本当にも迷惑かけて。さあ、どこにいるんだい？デシカ姉ちゃんと奥様って、さっきからずっとあの調子で怒鳴り合ってんだけど、一体いつになったら終わるのかな？散々苦労したのに結局奥様にバレちゃったと。デシカ姉ちゃん何も考えず正面の門から入ってくるんだもんな。あ、ここにいたね。シャルさん、マルさんが夜鍋をして英語記号を作っていたー。グってない。お、おいおい、君、取り込み中だ、話なら後にしなよ。誰だ、こいつは。
もう一度聞きますでしか。あなたは兄であるサーベルトの死を伴う なんとか気持ちは、うん、またそれさっきから何度も言ってるじゃない。悲しいに決まってるでしょ。だからただカクンカクンって言ってるお母さんは気持ちの整理のつけ方が違うだけ。私は兄さんの敵を撃つの。敵を撃つですって。でしか、バカを言うのもいい加減にしなさい。あなたは女でしょ。サーベルトだってそんなことを望んではいないはずよ。まあ静かに先祖の教えに従って兄の死、うん、漢字は読めないもういい加減にしてほしいのはこっちよ。先祖の教えだの書くんだのってそれが一体何だっての。どうせ信じないしないだろうけど、兄さんは私に言ったわ。自分の信じた道を進めってね。だから私はどんなことがあっても絶対に兄さんの敵を討つわ。それが自分の信じた道だもの。分かった、それほど言うなら好きなようにすればいいでしょう。ただし私は今からあなたをアルバート家の一族とは認めません。この家から出ておいきなさい。家へ出て行きますとも、お母さんはここで気が済むまで思う存分引きこもっていればいいわよ。ハゲの武士さん、娘祭りシャーベットさん、小腹が空いたのでラーメン飲んできますラーメン飲んでらっしゃい。ラーメンは食べ物ですよ。あ、着替えんの早。なんで露出が増えるの。出かけると、あ、これ外に出るとき用に。本当に村を出てっちゃうの。あら、これからはあんた二人がこの村を守るのよ。ラーメンと兄さんがよく言ってた、これくとマルカは将来村を守る立派な戦士になるんだろうって。ハゲの武士さん、この時間に素敵なお飲み物。ねえ、素敵な飲み物。いいなぁ。ほら、泣かないの。さあ、もうここの見張りは終了よ。これから外の見張りをよろしく。イエスサー。あう。祭りシャーベットさん、デブ活はしょい。それじゃあ、言った通りに出ていくわ。お世話になりました。ごきげんよう。じゃあ、なんで露出高くなるの。ハゲの武士さん、あたしゃ、ウォーキングで汗だくですわ。あ、ウォーキング、お帰りなさい。お母さん大変ね。本当にあの子は一体誰にいたのかしら。どうせすぐに値を上げて戻ってくるに決まってるわ。で、お前は誰なんだ、お前は。デシカが出て行ってしまい、いや、そもそもアルバート家の一族ではなくなってしまったんじゃ、結婚な、あ、こいつが結婚相手。シャルさん、早くリコッタ仲間にしなきゃ。リコッタ。うん、まあいいさ、いずれにせよもうしばらくここで厄介になるとするか。こんなやつが、結婚相手？うわ、最悪じゃん。絶対結婚したくない、こんなやつと。絶対こんな奴と結婚したくない。よく結婚しようとしてたね。まあこれで、娘は家出したわけで。まあ、おっちゃんには関係ないからね。すぐ終わっていきましょう。器物破損。よし、じゃあセーブしていきましょう。どれどれ。で、ここの問題は解決したわけだけど、次はどうすればいいだろうね。あ、弟たちだ。ユウさん、レベルが11になってる。20、お茶 X10。あ、どうもどうも、ユウさん、どうもどうも。あ、お前か、ジェシカ姉ちゃんなら、港町ポルトリンクに行くって言って出て行ったぞ。ここから戻る前に、ポルトリンクに行ったら、
怪しいやつの噂を聞いたから、それを突き止めるんだって。あ、分かれ道を右にね。あ、結構遠いんだ。結構遠いんだね。ゆうさん、寝る直前ですが、そしてちょっと離席します。ごめんなさい。いやいやいや、全然いいですよ、全然いいですよ、気にしないで。あ、聖水占いよ。バンナナウル。どこの盾もおる。よし、ちょっと遠いらしいね。え、ジェシカを追いかける感じか。なんで追いかけるの？うん、まあいいか。いい、お、逃げてった。こっちもラーメン飲みたいな。ラーメン飲みたいな。今日も一日で一食しか食べてないからね。ちょっとお腹減ってきた。これをこっちに曲がる感じね。あ、避けられた。ヤンガス頼りになるな。ヤンガスは頼りになる。まあ昨日死んだけど、大事なとこで。こっちの道に行けばいいのね。結構遠いらしい。また避けられた。おお、こっちね。さあ、歩いていきましょう。どのぐらい遠いんだろうね。お、ヒャド。おお、強い強いぞ。なかなか強いぞ。ヒャドきついね。まだまだだね。結構、本当に遠い。まあ、のんびり行きましょう、のんびり。新しい敵が増えてきてるよ。アルミラージって確かラリオを使ってくれるんじゃなかったっけ。うわ、11受けた。やった、レベル上がったよ。
ブーメラン。遠いねー。あ、なんか見えてきた。なんか見えてきたぞ。門だね。あ、もうすぐ町か。シャルさん、マルさん派どんな風に育成していくんかな。ね、ちゃんどういう風に育成しよう。おお、でかい、でかいとこだ。でかい町だね。こんにちは。ワンコ。ドッグミートかな。船が出ない。とりあえず器物破損。あ、賢さの種。ちょっとりあえず器物破損して、まず宿屋に行く前にこっち側にも器物破損あるかな。悲しいよ、寂しいよ、井戸の水は海の水と違って住みづらいんだよ。なら海に戻ればいいだろうって、そんな簡単にはいかないよ。だから僕は困ってるんだよ。僕らの優しいボス、海一番のぬるぬる者の偉大なるボスが最近変なんだよ。とても優しかったボスが突然怒りっぽくなって、海の中がビクビクブルブルだよ。僕もボスのおやつを見てちょっぴりよだれを垂らしただけなのに、海を追放されちゃった。え、追放されちゃった。あらま、かわいそうに。追放されちゃったの？だから井戸に住み着いてんだ。かわいそうに。まあ、とりあえず宿屋ですね。泊まる。はいよ。うんうん。なんか壊せるもの、探せるものあるかい？お、聖水を見つけた。ぬすっと鍵をやめられませんね。ん？道具屋さん？特にないね。あ、武器屋さん来たよ。鉄の槍。鉄の鎌。鉄の槍。鉄の鎌。鎌スキル上げてないよ。鉄の鎌。川の腰巻き。鱗の鎧。鱗の盾。鉄の鎌。鉄の鎌。まさかここへ来て鎌？鎌スキル上げてないよ。シャルさん、ヤンガス派何あげてたの？斧かな？最初ハンマーのやつあげてて、で、次、斧が出たから、急遽斧スキルあげてたところですね。次のスキルアップ。
うん、困ったね、これはね。例えば、剣スキルを磨いて覚えた剣術は剣や武器を処理する。剣の兜割など強いよね。中には例外もあるがの。だから新しい武器を買ってもすぐに古い武器を手放すのではなく、しばらく持っていた方がいい場合もあるぞ。そして使いたい得意に合わせて装備を変えるのじゃ。それがクロードの戦い方っちゅうもんじゃ。なるほどね。スキルによって、うんぬんかんぬん。デシカお嬢さんが来てる。なんかやばそうな雰囲気。やばそうな雰囲気。これこっち側になんか壊せるものとかあったりする？あったりしない？あ、教会だ。お祈り、お祈り。セーブ、セーブ。デシカお嬢様が来てるってどこにいるんだろう。こっちの方かな。お、野草売ってます。あ、買います。野草売ってるんだね。あ、誰かいるぞ。海の向こうには私が若い頃に愛した男が住んでおるのじゃ。あの男は今でもくだらんものを集め続けとるんじゃろうか。なんか収集癖があるタイプ。たまにいますよね、なんかね、あの昔からカップ麺のあの蓋のあれを集めてる人とかね。でもずっと集めてると価値が出てね、古いやつの。定期船が遅れてるのは何でも海の桃が定期船の進路を邪魔したらしい。あー、船出せない感じね。大抵なんかそんな感じですよね。シャルさん、ヘイマルさん、そんなの集めてたのか。いやいや、おっちゃん集めてない、おっちゃん集めてない、おっちゃん集めてないよ。定期船で渡った先の南の大陸には巡礼地として名高いマイエラ修道院がある。私もそこに行くつもりでしたが、いつになったら出航できる、出発できるのやら。修道院で心入れ替えて仇になろうと思ってたんだが、まさか定期船が止まっているとはな。無駄な考えは捨てて今後も盗賊として頑張れっていう神の声が聞こえてくるようだぜ。ダメだよ、ダメだよ。困った困った。南の大陸に行くつもりだったんですが、すっかり足止めですよ。お、もういい加減に待てないわよ。さあ今すぐ船を出して、私は急いでるんだから。いくらデシカお嬢様の頼みでもそればっかりはできないんですやす。海には危険な魔物がいるので。だからそんなの私が退治するって言ってるでしょ。いやいや、デシカお嬢様にそんなことさせたら後でアルバート家から何を言われるか。話のわからない男ね。あ、ちょうどよかった。やばい、見つかった。
塔で会った人よね、リーザス村で待っててって言ったのにどうして待っててくれなかったの。私ちゃんと謝りたかったのに。でもいい、それは今はいいわ。ちょっと頼みたいことがあるの、一緒に来てくれる。だ、露出が激しいって。お兄さんの敵討ちに行く格好じゃないって、この人。ねえねえ、その魔物を倒すのに私が手を出さなきゃいいんでしょ。これはまあ、だったら任せて、魔物退治はこの人が引き受けてくれるわね。これなら OK よね。そりゃまあ、こっちも魔物を倒してくれるなら願ったり叶ったりですか。ちょっと待ってよ。あなたもそれでいいでしょ。はい。リーザスローが見せてくれた光景、私は一生忘れないわ。あのドルマゲスって男に一体どんな目的があるのか、どうして兄さんをあんな目に遭わせたのか。世界の果てまで行ってでも追い詰めてやるわ。でもそれにはまず、航路の安全を確保しなくちゃね。でも定期船の足止めをしている魔物もきっとかなりの強敵よ。うまく水しっかり準備をした方がいいかも。私はここで待ってるから準備が終わったら話しかけてね。ユウさん、さん、お寿司だよ。お寿司ありがとうございます、お寿司。お寿司食べたい。声優のパック寿司でいいから食べたい。ちょっとセーブしてこようか。準備してこいって言うから。セーブしてからの方がいいよね。ユウさん、お寿司、何が好きですか？何から食べますか？おっちゃんはね、カツオと、サーモンと、ネギトロ、あと、ビントロ。ビントロある店とない店あるんですけどね。トロビンチョ。ただね、最近回転寿司じゃなくてタッチパネルじゃないですか。あれのせいでね、なんかいろんな種類を頼みたくなっちゃうんですよね。いろいろ見てるとね。あと結構しめ鯖とかも頼んだりしちゃう。なんかいろんなのをね、頼んじゃう、最近。最近っていうか。ジョルさん、何？ネタ抜きの寿司じゃないだと。ちょっと待って、それ、ただのご飯ですよ、それは。ただの酢飯ですよ。そうそう、タッチパネルね。ユウさん、酢飯が好きなのかと思ってたのに。ちょっと待って。いや、酢飯も好きだけどね。昔お金ないとき酢飯にわさび醤油でかけて食べたりとかもしてたしね。準備は終わったのね。だったらすぐに出発する？うん、行こうじゃないか。ユウさん、もしかして、ガリだけ食べる人か？いや、ガリだけはきついよ。結構きついですよ。こっからボス戦かな？お、船。出発進行。出発だ！怒りを上げろ！おー、すごい。これで動いてんだ。タイヤみたいなやつで。動力源は何なんだろう。中で。シャルさん、シャリの周りに海苔巻きいてガリ乗せて食べるんでしょ。ガリ軍艦。ガリ軍艦はちょっと食べないかな。アジとかね、あの辺とかもね、食べるようになった。年取ったせいかもしれないけど。醤油を少したらしてね。醤油。ね。軍艦はネギトロ以外はあんまり食べないですね、そういえば。敵が出たよ。気に入らねえな。気に入らねえ、全く気に入らねえ。いつも断りなく、この、オセアーノン様の頭上を通りやがって。
なおい、全く人間ってやつはしつけがなってねえと思わねえか。イサオクラ好きですかって言ったらタコ出てきた。ああ、思う、前から思ってた。そんじゃまあ、海に生きる者を代表して、この俺様が人間を食っちまうか。ああ、食っちまえ。食っちまえ。うん、ボス戦ね。シャルさん、刺身にしちゃいな。刺身にしちゃうぜ。ちょっと待って、海にいるのに火炎を吐くの？うわ、めっちゃ強いんだけど。ユウさん、酢だこにして。めっちゃ強いんだけど。シャルさん、ちなみにこれ最初の難関。19しか与えられない。普通に攻撃した方が良かった。痛い。最初の難関。まともなボス戦初めてですもんね。シャルさん、普通にちゃんとレベリングしないと負けるよ。へえ。マロ。痛いよー。ちょっとホイミ祭りだな。あー、やばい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 よー。これきついよ、これきついよー。こっち来たか。ホイミ祭りだよ。もうホイミしか使ってないよ、おっちゃん。うわ、こっち来たか。MP 大丈夫かな。完全に回復役だね。あ、倒した。やったぜ。ユウさん、さん、拍手。ハゲの武士さん、ナイスー。ナイスー。拍手ありがとうございます。いやー、お強いんですね。おー、見それしました。いえ、ほんとほんと。これ言い訳っぽいですが、今回の件私のせいじゃないんですよ。そうそう、あいつのせいなんです。いえね、こないだ、道化師みたいな野郎が海の上をスイスイと歩いてましてね。人間のくせに海の上を歩くなんて生意気な奴だと思って睨んでたら、睨み返されまして。それ以来私身も心も奴に乗っ取られちゃったんですよね。船を襲ったのもそのせいなんですよ。てなわけで悪いのは私じゃなくあの道化師野郎なんですが、これはほんのお詫びの気持ちです。海の底に落ちてたもので恐縮ですが、金のブレスレットをもらった。それじゃあ私はこの辺で退散しますね。ではでは皆さん、良い船旅オーバー。結構いいタコだったんだね、これね。シャルさん、ヤンガスに指示出ししてないの？あ、してないですね。思ったより強いじゃない。正直あんまり期待してなかったからちょっとびっくりしたわ。例えば自己紹介がまだだったかね。おばあ。おばあ。デシカ、デシカアルバートよ。あなたたちはなんていうの？あっしはヤンガスでデカス。こっちはあっしの親分であるマルオの兄貴でゲスよ。お、マルオにあんですね。魔物を倒してくれて改めてありがとう。クパー。これでドルマゲスを終えるわ。じゃあいろいろ準備もあるし、一度さっきの港町に戻りましょう。私船を戻すように行ってくるわ。戻しちゃうの？せっかく来たのに。このまま行っちゃえばいいのに。あ、そうだ、ねえねえ、マルオとヤンガス。ユウさん、ジェシカの胸好き。当時の約束忘れてたわ。盗賊と間違えちゃったことちゃんと謝らなきゃね。すんませんした。
シャルさん、ヤンガスの斧スキルでカブトさ入れてから殴ると楽に勝てるよ、基本。じゃ、行ってくるね。ハゲの武士さん、左遷した。左遷した。本戦はこれより北の大陸に戻る。ボルトリン込み出して、風に取りかじっぱい。シャルさん、ルカニの効果知ってるでしょ。ミュウさん、やった記憶があるのに全く覚えてないという問題。今ね、魔物を倒したお礼に次の出航は私たちの都合に合わせてもらえるようお願いしてきた。この町いろいろと準備があるでしょ。それを終えたら戻ってきて。なるべく早く出発したいからできるだけ急いでね。私はここで待ってるから。ああ、はい。じゃあ、宿屋とセーブだね。ハゲの武士さん、我は海の子、白波の。我は海の子、白波の。ミュウさん、ここで教会に行くのを忘れてみてください。やだやだ。これ上な、上なんかあんのかな、これ。上なんかあんのかな。こういうとこあったらなんか登りたくなるね、これね。あ、なんかあった。高場だね。夜を楽しみに。夜になるとダンスしてくれるって。ん？シャルさん、ルカニ派敵の防御下げる呪文、カブトアリ派敵一体に物理ダメージルカニ効果付与だから覚えさせとくといいよ。すごい。斧のスキル上げといた方がいいんですね。斧のスキル。これなんか頑張って上まで来た割にはあんまりあれでしたね。宿屋行ってから教会ね。いやー、結構苦戦しましたね。あれ、宿屋どこだっけ。あ、ここ教会か。宿屋あれか。シャルさん、あとは見守るよ。宿屋で休んで。やっぱプレステ2もまだまだ遊べますね。もうレトロゲーの域に達したけど、プレステ2。で、教会行くよ。教会行っちゃうよ。ここだっけ。プレステ2がディスクを読み込んでる音が懐かしい。シャルさん、ライジングザンザサムライガンマン配信派？サムライガンマンザンザザン。さすがにちょっと、あれは、絶対出落ちだもん。サムライガンマンに手を出す勇気はちょっとないですね、おっちゃんね。もうこの育児なしって言われても、ごめんなさいってなっちゃう。シャルさん、まず入手が困難。あ、入手が困難。かさった、カホモさん、夜回り配信すると聞いてきました。こんばんは。誰から聞いたんですか、そんなデマ情報。よし、出発しますよ。あ、そうだ、その前にマロウたちにお願いがあるの。マロウたちもドルマゲドスを追ってるんでしょ。だったら旅の目的は一緒なんだし、私もマロウたちの仲間にしてくれない？こう見えても魔法使いの卵なの。きっと役に立つわ。やだよ。ユウさん、そういえば、
いただきストリートってゲームやって欲しかったわ。眠くなるまで枠で。慣れるとつまらんけど。慣れるとつまらない。やっぱりダメそうよね。そんなこと簡単に決められないわよね。でもあいにくだけど、私は一度決めたら絶対にそうしないと気が済まない性格なのよね。だから丸尾が何と言おうと、これからは私も一緒に旅をさせてもらうわよ。よろしくね。ちょっと待ってよ。こんな露出の激しい胸を強調したお姉さんと一緒に旅なんて、おっちゃん夜寝れないよ。寝てる隙に、ギャルさん、丸さんがスーパーウルトラセクシー配信者。ねえ、こんな露出激しい格好されたら。ゆうさん、寝かせないよ、の間違いでは。もう戦闘どころじゃないよ。目の前の敵より横にいるおっぱい見ちゃうよ。ギャルさん、よかったね。これはわしと姫のことを忘れとるじゃろう。ああ、お姫様ね。南の大陸目指して出発だ。怒りをあげろ。シャルさん、馬姫様。馬姫様。ね、姿変えられて馬になったのに馬車を引かせるっていうね。姫なのにね。かわいそうに。あ、いたいた。あん、こんなところにいたのね。男二人で何やってたの？何って明日兄貴はただ話をしただけですですよ。兄貴ね、そういえば聞きたかったんだけど、二人は一体どういう関係なの？どう考えたって兄貴は逆に思えるんだけど。よくぞ聞いてくれたでげす。の、これ、漢字読めないよ。なんとかヤンガス。マロワの兄貴の旅のお供をしてるんや、聞くも涙、語るも涙の巨大ななんたらかんたら。へえ、じゃあその辺から適当に教えてくれる？いいと思うでげすよ。そう、あの日は確か夏の盛り。遠くでセミが鳴いていたでげすよ。もそれまでのしがない存続暮らしに嫌気がさした足は足を洗うと。トロで大よりいいじゃん。見た目魔物より。住み慣れた町を捨てたでげす。ああ、足を洗ったのね。山賊から。ところがこの風体のせいか、どこに行っても山賊と恐れられ、人間らしい扱いをされなかったでげすよ。やがて金も底をつき、空腹にも耐えかねた足は、結局山賊に戻ることを決めたでガス。マロウの兄貴に出会ったのはちょうどそんな頃でしたが、ああ、ここで出会ったのね。止まれー。いや、お前ら、誰の許しを得てこの橋を渡ってんだ？許しも下手くりもあるか。この辺りはまだ我がトローデン国の領地じゃわい。なんだと、おいおいおっさん、お前、気色悪い姿して王様気取りか、笑わせら。言いたいところを遠慮なしに突き寄って、そういうお前こそ何者じゃ。俺か、聞かれて名乗るのも不安しいが、この名を聞いて振り上がるなよ。天下に轟く山賊ヤンガス様の名はこの辺りにも散った足で渡ってるだろう。何、ヤンガスじゃと。観念したら、おとなしく通行料を置いていきな、命だけは助けてやるぜ。ドアハハ、愚か者め、そんな名前聞いたこともないわい。散々格好つけよって、アホか。ググてめえ、人がおとなしくしてりゃ調子に乗りやがって。ということなら、この俺様の実力をその目に刻みつけてやるぜ。ドアフォー。マロ、今じゃ一気に橋を渡ってしまうぞ。うー、畜生。やばいやばいやばい。うわー、ちょっと待って待って、橋の向こう側に掴んでたのにこっち側のロープ偶然掴んだの？いや、向こう側の橋の板掴んでたよね。世に悪の栄えた試しはなしだ。昔の人はうまいこと言ったもんじゃわい。さあ先を急ごう、マロ。もう見ちゃや。怖い思いさせてすまなかったね。シャルさん、あまり詮索はよしなさいな。何をしとるんじゃ、マルゴ。
お前まさかあやつにわしらを襲ったやつだぞ。それを助けるというのか。このまま気づかなかったふりで通過してもきっと神様も許してくださる。助かった。絶対死んだと思ったぜ。やれやれ、なんたることじゃ。ヤンガスとか言ったな。マロウの辞表をありがたく受け入れ、さっさとわしらの前から消えるんじゃ。冗談じゃねえぜ。まだ怖い思いが足りないらしいな。よかろう。かくなるよりはわしが相手じゃ。マロウさん、いや、マロウの兄貴。あっしは兄貴の寛大な心に心底を感服いたしやしたでげす。今日から兄貴と呼ばせてください。いや、またんか。マロウはわしの家臣じゃぞ。わしらの子分になりたいなら頼む相手が違うじゃろうが。うるせえぞ、おっさん。お前なんか頼んでね。あっしはマロウの兄貴の子分になりてんで。なんだと、お前だって見た目はそうとおっさんじゃろうが。お前にだけは言われたくなりばい。なるほどね。こういうことがあったのね。これで、子分になったんだね。で、話はまだ終わりじゃないですよ。こっからが重要です。それからも私は、まあ、人間としてのいろんなことを兄貴に教わったですよ。ああ、もういいわ。続きはまた今度お願いするわ。私ちょっと風に当たってくる。やっぱり明日兄貴の、兄弟仁義は所詮男同士にしか理解できない話でしたがかね。まあいいでがすよ。かわいそうに。船を自由に動けるよ。これはまた器物破損の時間だね。これは器物破損の時間だね。あれ、樽壊せない。樽壊したい。樽壊させて。樽壊せない。この樽壊せないよ。まっすぐマイエラ修道院に行っても心を入れ替えるか、それとも勢いでパルミドまで行っちまうか。ここは運命の分かれ道ってやつだ。ああ、どうすっかな。船の歴史を考えると、イカダからこのような大型の船にたどり着くまでにはいかなる苦労があったのでしょうかな。いや、こうして船に乗っていると文明というものの偉大さをつくづく思い知らされます。ちょっとおっちゃんは、またここで、いろんなものを物色したい。お、ドキッソゲット。やっぱ盗みはやめられねえ。12号、ゴールド。12ゴールド。約束。お鍋の蓋を手に入れた。おー、樽いっぱい。の命の記念だ。ぶち壊せー。兄さん、どっかの山賊よりどうしようもない手癖だよね。そうそうそう、手癖悪いからね。もう、素早さの種。いいね、いいね。いいよいいよ。だ、10円。いいねいいね。他には他には何かあるのかい。お、宝があったね。お、ブロンズナイフだって。へぇ。この剣は取れないの。この剣は取らせてくれないんだね。ここは？ここは何？操縦室か。ここに操縦室があるんだ。上じゃなくて。中から操縦するんだ。へぇー。シャルさん、マルオの兄貴イアッシが盗賊家用から足を洗ったってのに兄貴が盗賊になっちまったら元も子もねえでガスよ。元も子もねえでガスよ。治った、治った、ようやく治ったわい。何が治ったの？おー、マルオ、いいところに来た。今ちょうどこいつが治ったところじゃ。なんだこれ。じゃじゃーん、これじ
この壺一見すると普通の壺のようじゃが、なんと伝説の錬金釜なのじゃぞ。錬金釜。おう。錬金釜は材料となる二つの道具を入れることによって違う道具を生み出す魔法の釜なのじゃ。この釜があればなかなか手に入らぬような道具でも自分で作り出すことができるぞ。旅立つ前にイガロの呪いに渡された我が城からどうにかこいつだけは持ち出しておいたんじゃ。しかもあちこち方が来てきたのでわしが夜な夜な修理しとる。ああ、これの修理をしてたんだね。これの修理をしてたんだ、夜なべして。とにかくこの釜は馬車に積んでおくから一度使ってみるんじゃ。操作は簡単じゃからな。船長、もう間もなく船が南の大陸に到着します。レンキンとレンコンは似てるけど違うもの。ロロなお野菜大嫌い。ロロなお野菜大嫌い。わかった。マストの調整を頼む。イエッサー。船長は大佐なんだね。南の大陸船着き場に向けて、おもかじっぱい。動力源が気になる。このタイヤの。やっぱあれかな、あの、みんなで大きな、回るやつに棒ついたやつを回してるのかな。ユウさん、人力です。奴隷。ね、奴隷がね。シャルさん、これ逃すと後先大変だから教えていい？お、何ですか？何ですか？どうやらついてようじゃな。それでは。シャルさん、この町で鉄釘手に入れてね。鉄釘、どうやらついてようじゃな。それではわしとミーティアは待ち合わせで待っておるぞ。またいつかのように人々に騒がれても面倒じゃからな。うん、いってらっしゃい。ついたよー。お疲れ様でした。今回の航海無事に終えたことができました。なんか取れるもんはないのかい？壊せるものはないのかい？タルとかないのかい？壊せるタルとか。シャルさん、鉄釘とブロンズナイフをお金すると盗賊の鍵になったはず。へぇー。おぉ、壊せる。やったぜー。やったぜー。お。あ、ゼシカ。ゼシカのか。こんがり帽子。鱗の盾。ジェシカ、鱗の盾装備できんだ。あー、さっき売っちゃったよ。鎖かたびら。あ、これヤンガスに買ってあげたいね。ヤンガスにこれ買ってあげて。ユウさん、防具屋の前で樽をぶっ壊す勇者。で、犬の道具。ゼシカ。ねえ、で、鱗の盾も、ゼシカに装備させて、とんがり帽子をヤンガスに。ユウさん、さん、ケル、プリンセスコネクト、レ、リベ。ありがとうございます。プリンセスコネクトの何か。革の帽子と革の腰巻き。ユウさん、ネルのスタンプでした。あ、ネルのスタンプ。ありがとうございます。よいしょ、ゆっくり休んでください。お風呂。うちは清水じゃん。お鍋の蓋。お鍋の蓋、これもいらないね。あ、ブロンズナイフ。あ、違う違う違う。
あ、お、教会だ。ゆうさん、ありがとうございました。買い物忘れがありませんよ。宿屋と教会は忘れてもいいよ。ダメだよ。宿屋と教会忘れちゃダメ。まあね、宿屋と教会はね。ここは特にないね。シャルさん、いかにも盗賊だなってやつから手作りもらえるから。ゆうさん、おやすみなさいませ。おやすみなさい。ゆうさん、おやすみなさい。ゆっくり休んでください。守りの種。うん、参ったな。いや、参りました。これ私の宝なんですが、鍵をなくしちゃって。中身はどうでもいいんですけど、宝箱も使えないと商売にならないんですよ。誰かこの、ゆうさん、おっちゃんも眠くなったら横になってみてね。はいはい、ありがとうございます。鍵がかかってる。あ、茨の鞭。シャルさん、盗賊の鍵を作れば開けることできるよ。これ悩むよね、これね。鉄の釜を買うかどうか。これがすごい悩んでる。釜スキル上げてないから。保留でいいか。保留でいいか、これは。あの腰巻き。あとは壊せるものない。宿屋はどこだ、宿屋は。宿屋はどこだ、この中かな。あ、この中か。その釘を手に入れた。熟練の盗賊ならその鉄の釘を使って鍵を開くことができるので、素人には無理だろうがな。うまく何か別のものと加工すれば素人でもできるかもしれねえが、まああとは自分で考えるんだな。とにかくこれは足を洗った。縁起のいい記念品だ。大事にしろよ。ありがとう。おお。なるほどね。シャルさん、早速作るといいよ。おお。薬草を足す、薬草。18ゴールド。物価高いね、ここね。物価高いね、ここね。ちょっと一応セーブしとこうね。一応セーブしておこう。うん。あ、その前に。シャルさん、体力満タンなのに止まったの。そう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 。よいしょ。命の、あ、金のブレスレットね。これ渡す。守備力が弱い。あー、これゼシカだね。で、命の木の実はおっちゃん使います。賢くなりたいからおっちゃん使います。素早くなりたいからおっちゃん使います。守りも固くしたいからおっちゃん使います。もう誰にもあげないよ、種は。
よし。よいしょ。よし、バッチリですね。ちょっと拾ったいらないものを売っていきましょうね。袋、川の腰巻きだけですね。ブロンズナイフと鉄の杭ね。よし、では馬車に行こうか。開きごま。ああ、ここ開けてなかった、ここ開けてなかった。お、不思議な木の実だ。MP 上がるやつだね。おっちゃん食べるよ。誰にも渡さないよ、種は。おっちゃん独り占めするからね。上行きたいけど、まず馬車で、盗賊の鍵とやらを作ろうか。お、来たの待っておったぞ。まさか忘れちゃおらんだろうが、錬金釜じゃ錬金釜。早速使ってみる。何を作っていいかわからんじゃと？情けないの。元気な人はどこにでも転がっておるというのに。例えばじゃあ、お前が今持っているもので、きっと面白いものができるはず。早速試してみるのがいい。それじゃあ、肝心なことを忘れとった。釜に道具を入れてもすぐに新しい道具ができるわけではないぞ。道具を入れた後、旅を続けていれば出来上がりは錬金釜が教えてくれよ。錬金釜。ちょっと怪しい音楽流れてんだけど。黒。ブロンズナイフと、鉄の釘、錬金開始。お、何かできそうじゃな。何ができるか楽しみじゃの。さて、行くとするか。あ、これで何かできるんだね。ちょっと行く前にここの上に登ってみましょう。この上に登ってみましょうね、これね。どこまで登るんだい？お？なんだこれ？シャルさん、初代だと完成まで時間かかる。おお、ねえ、あなたたち聖堂騎士団って知ってるでしょ？知らないよ。ほうほうほう。ここから。眺めてね、シャルさん、リメイクされたのだと入れたら即完成。へぇもしも錬金術に興味があるなら、とにかく世界各地の本棚をよく調べてみることだな。いろんな場所に錬金のためのレシピが隠されてるって話だぜ。で、レシピを見つけたらその内容を忘れないようにちゃんとノートにメモしておくんだ。おぉ。お、そういえばこの町で売ってるブロンズナイフも錬金の材料、素材にいろいろ使えるらしいぜ。あ、この人がヒントだったんだね。この人がヒントで、ブロンズナイフと釘を、釘でなんか作らせるために、のヒントの人だったんだね。おっと。
よしと。これは外で戦闘してれば、セーブしてから行こう。外で戦闘してれば多分、完成する感じかな？シャルさん、戦闘しとけば完成。じゃあちょっとこの前でうろうろしてみましょうか。こっちの方の敵もね、どんな感じか見てみたいしね。こっち側の大陸の敵もどんな感じなのか知りたいし、あとレベル上げもしたいしね、ある程度はね。やっぱなんだろう、のんびり街の周りでレベル上げするっていうのはやっぱ懐かしいからね。じゃあここら辺でちょっとここら辺をうろうろしましょうか。いきなり魔法界ムチ買ってあげたのに。おお強いね、さすが。ちょっと待って、メラ使わないで、メラ使わないで。せっかくムチ買ってあげたのに。作戦替え。ガンガン行こうになってるね。呪文を使うな。お前呪文使うな。でしか。お、スライムベスだ。懐かしい。そして弱い。シャルさん、マルさんってシューティングアクションアプグ系で遊ぶの多いよね。あー、アクション RPG。なんかチーンってなったよ。錬金がまできたお知らせ？お、盗賊の鍵ができた。なんじゃこれは、盗賊の鍵じゃと。こいつは喜べ、マルオ。これはわしらが今までに手に入れたことのない珍しいものじゃぞ。よっしゃよっしゃ、いい感じ。今後もその調子で未知なるものを生み出すのじゃ。あ、薬草と薬草を試してみたい。レシピであったからね、本棚のレシピで。よし、盗賊の鍵をゲットしたから。よいしょ。あそこの人ね。邪魔じゃ。邪魔じゃ。お、200ゴールド手に入れた。お、中のもの差し上げますから。あ、太っ腹。小さなメタルだ。ブーメラン持ってるよ。ありがとうね。ヘアバンド。バンダナ。シャルさん、刃のブーメラン用にしなよ。刃のブーメラン。
スライムピアス。ああ、これはヤンガスに買ってあげよう。シャルさん、錬金で生み出せばいいじゃん。おお。あ、武器とかもできるんだ。革のムチ、革のムチ。じゃああんまり売れないんだね。何ができるかわかんないから。ね。あんまり売らない方がいいんだね。あ、セーブして。ちょっとここの周りの。シャルさん、アイテム、武具決まった素材合わせればいろいろ作れる。へぇよし。じゃあちょっとこの場所の周りでレベル上げしましょうか。次に進む前にね、おっちゃんの大好きなレベル上げ。この周りでちょっとレベル上げをしましょうね。こっち側行ってみようか。痛い。痛い。弱い。ジェシカ弱い。ジェシカ弱いよ。確か、ムチ買ってあげたのに弱いよ。こっち側は何かあるのかな？何もない感じ？やばいのがいっぱい出たよ。作戦。ガンガン行こうぜ。やばいよ。バギだって。やばいよ。ちょっと遠くに来すぎたね。まだ早かったね、遠くはね。あー、これきついわ。あー、9も受けた。でしか弱いね。これ戻ろう。ここはあんまりよろしくない。ここあんまりよろしくないよ。こっちのモデルベル上げしよう。な、大目玉。これドラケー2あたりに行ったやつかな？
ヨシカさん、ちょっと弱いっすよ。お、チーンってなった。シャルさん、きついならヤンガスの武器を石から鉄にしよう。あー、道具じゃない。よいしょ、作戦錬金かも。今、斧装備してたんですよね、斧ね。あ、間違えた。錬金かも。条約層ができた。何入れようかな。清水と薬草入れてみよう。シャルさん、一つ前の町に戻り鉄の釜を2個買いましょう。めんどくさい。めんどくさい。え、失敗するんだ。満月草、普通のチーズ？ハゲの武士さん、買いましょう。若干めんどくさいですね。前に戻るの。薬草と、毒消し草？シャルさん、鉄の斧になるから。よいしょ。あ、なんかできる。あ、石の斧になってるね。まあ、まあ、めんどくさいんで、レベル上げします。いけるし、うん、いける。牛の糞を見つけた。あ、牛の糞。まあレシピはなんかね、あの見つけたらなんか作る感じで、ね、楽しみがなくなっちゃうからね。あ、逃げてった。こうやってね、ちまちまレベル上げするのがね、昔の RPG の楽しみでもあったしね。呪文。最近のゲームはどうしてもね、レベル上げてとかしなくてサクサク進めるような感じになりがちですけど、なんだこのリンリンって初めて見たな。仲間呼ぶ系？なんかすごいの呼んだよ。めっちゃ強い、めっちゃ強いよ。わ、ヒャド覚えた。9ポイントのスキルだって。これは無知スキルでしょ。お色気？お色気？いや、でも無知スキルあげたいな。あ、杖もいいね。
お色気？お色気あげたいなぁ。けど、ムチスキルあげたいなぁ。でも、将来的には杖装備するだろうね、多分ね。おそらく将来的には杖持つだろうけど、ムチだな、ここはね。ムチ入れとこ。ですね。まあのんびりとここでレベル上げをしつつ、また仲間呼んだよ。また来たよ。弱いよムチ。ちょっと守備力上げちゃうの？お、早速ヤード使った。まあ魔法使いだからゼシテしかこんなもんか。将来的には杖持たして魔法要員になる感じなんだろうから、まあ空気みたいな感じでいいのかな今のところは。これにヒャド使うの？ポイントがなくなればムチ使うだろうからいいか。あ、やっぱお色気上げとけばよかったな。お色気、まあいいか。あ、ムチの火力ちょっと上がってるね。日が暮れてきたよ。夜になるとレベル上げタイムだよ。おーっとチーンってなった。錬金釜、何ができたかな。お、浄土結晶ができた。清水と水入れてみようか。え、ダメだったの？じゃあ水とチーズ？これもダメなの？あ、なんかできる？あ、なんかできるって。水とチーズで。ヨーグルトかな？水に浸したチーズ水に浸したチーズ、そのまんまですね。そのまんまね。
あ、やった。ヤンガスレベル上がったよ。このスキルに回しましょう。シャルさん、リアル錬金かな？お、スーパーキホリになった。魔人斬り覚えた。これ、作戦、ガンガンじゃなくて、バッチリ頑張れにしてみようか。ちょっと節約してくれるかな、何かしら。の、暴れ牛取りでだよ。シャルさん、昔ながらのスタイルで自分で動かさないんだね。なんか初めからなんかオートになって、オートっていうかあれになってたから、これでやろうかなと思って。レベル上げするとき楽ですからね。まあのんびりなんかボタン押してるだけで終わるみたいな感じで。まあこの時間にちょっとドラクエでクールダウンしたいみたいなノリで遊んでるから。やっぱねその前のね、フォールアウト4が結構ハードだし、その前のネットゲワークも PSO2 とバトオペでハードだし、ね。だから最後はドラクエで、ちょっとクールダウンして、レンネットの粉。なんだろうこれ。ね。ちょっとクールダウンして寝ようかな、みたいな感じなんでね。のんびりやりたい。もう必要以上にレベル上げしたい。あ、逃げてった。何かできたよ。水に浸したチーズができたよ。癒しのチーズ。癒しのチーズだって。お、これさっき取ったやつだね。ミルクを固める効果がある。これチーズできるんじゃないの？ミルクあると。これ使わない方がいいね。キメラの翼と、満月草？満月草と毒消し草。もうダメか。
満月草と薬草？じゃあ今のところない感じか。じゃあ薬草の薬草台を作っとこう。さあ夜はお金が稼げる時間だよ。ジェシカさんちょっと世話が焼けるな。ブーメラン。あ、10増えた。やったね。ブーメランの火力が上がったよ。ただ最終装備、主人公は大抵剣だから、いずれは剣のスキルも上げなきゃいけないってことですよね、これね。ブーメラン30ぐらいで止めて、あと剣に回していってみようか。懐かしいメタパニ。さあお金を貯まれ。夜の間にお金を貯まれ。お腹すいたなぁ。シャルさん、先に寝るっす。お、はいはい。シャルさんおやすみなさい。じっくり休んでください。もうすぐ3時ですもんね。おっちゃんもそろそろ、この夜が更けたら、夜が明けたら。ラーメン飲んでしまってください。ラーメン飲む。どうしようかなぁ。よいしょ。やった。ゼシカが11になったよ。あ、ギラ覚えた。リリミトも覚えた。9ポイントのスキル。俺、ムチスキルに突っ込んでいこう。アイドルムチ使いになった。しびれ打ち覚えた。ああ、いいね、いいね。カサッタ、カサゴモさん、カップ麺美味しかったです。言葉で飯テロ。やめて、やめて、お腹すくから、お腹すくから。おお、火力上がった。いいね、いいね。ギャルさん、なんとまだ冒険を続けるというのじゃな。スーパーウルトラセクシーマルオさんに神のご加護があらんことありがとうございます。ありがとうございます。ギャルさんおやすみなさい。もうちょい、もうちょいね。もうすぐすると夜が明けるから、この夜のボーナスタイムが終わるからね。
そしたら寝ようかな。まだ眠剤が全く効いてきてないけど。一発目のあくびが出てくれればね。シャルさん、夜が明けるまで現実で。いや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 。違う違う違う、ゲーム内で。あ、チーンってなった。シャルさん、朝まで配信頑張。やらないやらないやらない。条約層。条約層にどんどんしていった方がいいですね。これね、約層ね。かさった、かさごも、さん、耐久配信お疲れ様です。やらない、やらない。やらないですからね。それでなくても今日、フォールアウト4、3時間もやっちゃったのに。お腹すいたー。やばいな、ちょっとガチでお腹すいた。夕方にちょっとパスタを食べただけだったから、さすがにお腹すいたな。でもこの時間に食べるとね、ね、寝てるときに逆流してくる可能性があるから。おお、ジェシカ役に立つようになってきたね。よかったよかった。うん、レベル上げしてて正解ですね、ここでね。やっぱね、昔ながらのね、新しいとこに着いたらそこの町の前でレベル上げをするっていうのはいいですね。お金相当貯まったんじゃないかな。おお、1500円貯まってる。いいねいいね。やっぱ夜はいいね。お、金術師がいっぱい出てきたよ。メダパニが怖いからね。あー、なんかちょっと空気読んで。うん、でしか役に立つようになったね。明日はバトーペ配信だね。あさっての配信どうするかまだ決めてなかった。あさっての配信どうしよう。あさっての配信か。あー、土曜か、今日。
今日っていうかもうね、日付が終わったから。かさった、かさごも、さん、あさって。ゾンビ、凍え。ゾンビしちゃいますか？おぉ。ジェシカやるじゃん。あー、日が昇ってきた。夜のボーナスタイム終わってしまった。お腹空いてきた。これ寝れるかな。お腹空いて寝れないような気がしてきた。軽くパンかなんか食べようかな。キャンガスレベル重要になったよ。もう30ぴったり。お、魔法の聖水だって。さあ、ヤンガスがなんかいい感じになったところで、おっちゃんは宿屋に休もうと思います。釜ね、どうしよう、迷うね。釜スキル上げてないから。で、槍スキルも上げてないからね。というわけでもう3時になりますのでね、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。さあ、というわけで、今日も遅くまでお付き合いいただきましてありがとうございました。よいしょ、あっちゃんはもう、かさった、かさごも、さん、お疲れ様でした。おやすみなさい。おやすみなさい。多分お腹空いたからなんか食べちゃいます。というわけで、ご視聴コメントありがとうございました。それではまた、お疲れ様でした。ありがとうございました。